この本は世界中の企業にコーチングを提供している専門家によって書かれたもので、私たちが普段何気なく行っているアドバイスが実は相手を傷つけたり成長を妨げている可能性があることを教えてくれます。本書ではコーチングの手法を用いて相手から答えを引き出すための具体的な質問方法やコミュニケーションのスキルアップにつながる様々なテクニックが紹介されています。例えばテラ指数という概念は相手がどれだけ安心して意見を入れるかを示す指標で、コミュニケーションの質を測る上で非常に役立ちます。また本書ではアドバイスではなく質問をすることの重要性が強調されています。質問をすることで相手は自ら考え問題解決に向けて動き出すことができるのです。ビジネスパーソンだけでなく教員や親など誰かに何かを教えたいと思っている人にとっても必読の一冊です。今回はアドバイスしてはいけないという書籍をご紹介しました。少しでも気になった人は今後の更新を見逃さないためにいいねとフォローをお願いします。